今日は翔太さんに質問がたくさんあります、はい、翔太さんはこの間試合が終わりましたね、うん、関東女子ミッドアーマーの決勝、はい、でもインスタ見ててインスタかなフェイスブックかな出てきて足がつったと。そうね、あれは何が一体起きたんですか。あれはもう私が分かってて、まず一つにショットがすごい調子良かったの、うん、でなんかドライバーもすごい飛んでて、練習ラウンドで3番目ぐらいセカンドが違うぐらいで、もうちょっとアドレナリンが出てて、すごい体はもう筋肉疲労を起こしてたと思うのね。で調子が良かったからお水を飲むことを忘れて、調子が良かったからお水を飲み忘れた。そうで天気もそんなに暑くもなかったし、すごくいい天気だったから、うん、なおさら喉も乾かなかったのね、うん、だから体はすごい疲労を起こしてるのにスープを取らなかった。だから疲れて釣ってしまった。壮絶な釣り方をしてしまって、しかもそこまでパワープレイできてたわけですよね。後半ね、後半そこまでパワープレイできてて、まあ足がつりました。で水分取ってません。で前半飛んでましたルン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 じゃないけど、それがもうでも原因は水分不足と、あと筋肉疲労、筋肉疲労でケアもしてなかった。で昼間のコーヒーフロートもさっき聞きましたが、大して飲まずパター練習をやってしまい、パター練習やったからなおさらやっぱり飲む時間がなかった。あ、多分いろいろ重なっちゃったと思う。でそこからですよ。そこからどういう、いや私はだからその足がつって、じゃあ自分がつったとしたらどうしていいかまず分かんなくなると思うんだけど、そこでこういろいろ塩田さんなりにいろいろ考えたわけじゃないですか。まず競技員を呼ぶ、呼ぶ、うん、で私もあんなに足つったのは初めてだったから、もうすごいパニックで痛いって言うだけで、だけど周りの人がミットだから足がつった時の対処法が分かってるんですね。お、周りは分かってる、周りは分かってる。だからもうキャディーさんがまずストレッチをしてくれて、で一緒に待ってた同伴者もスプレーをかけてくれて、キャディーさんストレッチ、同伴者がスプレー、おお。であとあの漢方、釣った人用の漢方を飲ませてくれて、それは持ってたんですか。それは周りの人が持ってた。すごいね、ミートの決勝出てくる人たちは。だからみんな結構釣るっていうのはミートでもよくあることみたいで、それでその対処法は周りの人がよく知ってて、で足を冷やしちゃいけないからって、でも雨用に手を拭くタオルを何枚も膝にかけてくれたりとか、エイリアをかけてくれたりとか。私は何も知らないけど、周りが、すごいすごい、周りすごいですね。でも足つっちゃった、あかわいそうみたいな感じじゃなくて、全然もうマジ横になりなさいって、タオル引くからこの上に横になりなさいって、足冷やしちゃいけないから私のレインウェア巻くよとか。やっぱりなんか競技してる人たちはみんなもう、まあね、戦ってるから敵ではあるけれども、スポーツマンシップを持っているから、みんなで助け合って、ベストの状態で戦えるようにしてくれてた感じだった。そう、だから本当にちょっとぐるっとしてるっていうか、みんなでも助け合って、で、そっから競技員が来ました。で、できることは後ろをパスできる。そう、まず、ルールで女子の一組だけパスできますね、だいたい約10分、そこだけに来ることで、その間に約束を取って、またプレーを再開するか棄権するか決めてください。生まれて初めてちょっと棄権を考えたので、そうですよね。てか、そのちょっとなんかして治ればいいけど、治んなかったわけですよね。そう、治んないけど危険はしたくなかった。やっぱりなんか、最後までいくつの方が最後まで治りたくて、でもう本当によちよち歩きで、
さっき聞いたら結構傾斜が砲台グリーンだったから、もう後ろから歩いたり横から歩いたり、歩いたりしてどうにかしてもうふくらはぎに負担をかけないようにして、であとレッジを2本持ってもうスキーみたいにこうやって歩いて、で自分が打った後も、もう先に歩いてなさい、遅いから先に歩いてていいからって言って、もう端っこのラフをすいませんって言いながら歩いたりして、そうやって対処してもらったときにしました。でも棄権しなかったんですよね、残り4ホール、5ホール、これで、これで、でも棄権、じゃあさっき聞いたら、なんと去年チャンピオンだから別に決勝は棄権しても全日本ミート出れると、だけど棄権しなかったと、それが私はその出れるんだったら、まあ、ある意味な、まあなんか、まあ、別にいっかなんじゃないけど、まあ、今後もあるし辞めるのも一つの手だったかなって思うけど、やっぱそこで辞めない潮田さんは本当にすごいと思う。本当にすごいと思う。もし例えば腰が痛いとか、こう手の関節が痛い、腱が痛いってなったら全日本のためにちょっと大事をとって休みますって言ったかもしれないけど、まあつるからね、筋肉のことだから、まあ大丈夫かなと思ってそのままやっても、うん、あとまあ分かんないっていうのも初めてだったから、そうですよね。いやでも競技員にもね、何回もね、もうやめますかとか、一ホール一ホール聞かれてね、シュートさんプレー続けますかって言って、もういろんな人にちょっと電話をかけたかなと思うんですけど、いやでもやりきったことに拍手でしょ、誰しもが。そういうふうに言ったけど、ね、恥ずかしいけど、でもね、おかしなことに、おかしなことに、釣った後の方がいいプレーができたの。いや、まあ、釣ってすぐはなんかヤバかったって言ってたけどね、チーピン出してロストしたんだけど、ね、だけどもそっから、うん、逆にインパクトだけに集中するようにしたのね。そしたらここだけですね、この、うん、ここも痛いし痛いし痛いんだけど、ここだけ集中してバンって打ったら意外といい球って出て、へー、うん、え、飛距離も落ちず、飛距離も落ちず、大して落ちず、すごくないですか。やっぱり変な球は変な球なんだけど、でもまあ収まっていて、でも全然範囲内にあるやって、うん、そう、フリーもどうか、うんうん、普通に乗るし、意外とね、ここだけ集中する。吸ってからはどういう打数で上がったんですか。吸ってからは実は5ホールを取り、ロストのね、ロストの取り、パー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 、え、そうなの。そう、なんなら前半より良かったんだけど、え集中、すごい集中してたから、なんか周りもさ、もうなんか すげえなみたいな感じしかないですよ、もう釣みたいな、釣ってもパートってくるんで、も乗ってないってことですよ、釣もしてない、釣もしてる、してるんだ、してない時もあるけども、まあ寄せてみたいな、寄せてパターでねじ込んで、だ一度の集中力は多分今まで全然違かったかもしれない。逆にもうすごい、すごいインパクトの集中が増してみたいな。で、なんしかも初日だから、まあ初日は頑張ったけど、2日目危険もあるじゃないですか、もうさすがにみたいな。でもそれもやらず、2日目も出て、もう初日で70代で、とにかく70代に上がるっていうのをクリアできたから、もう2日目も、その日の夜はね、すごいケアしたけどね、もういろいろ調べたりして、悩まなかったんですか、出ないっていうのは。出たいと思ってた。むしろよりも出たい。むしろ出るために私は最後まで調べるみたいな。何ができるのみたいな。やっぱね、違いますわ。違う。いや、なんかね、今の話聞いて、なんか、なんて言えばいいのかな。私はなんか台風とか、去年の関東の決勝とか台風が来てたから、あーみたいな。台風すごいなみたいな、調べるのもさ、全然雨やまないよみたいな。でも潮田さんはこうなんか常に前に試合をなんとかこうどうにかしてどういいパフォーマンスするために、すごいね、全然違う気持ちの、あの全然違う、だから足
でもう動けなくてギャーバーギャーみたいななって打ってて、でも周りケアしてくれて、でも別に出れるけど危険はしたくないし、さらに何て言うの、うまく言えないですけど、いや本当にすごいと思うんです。ありがとう。なんだろうね、やっぱそれが試合の結果につながるんでしょうね。そうか、結果アマチュアだから試合の数も少ないしね、やっぱり出たいなって出たいなって思う。やっぱり大きな戦いだから、やっぱ結果を残したいよっていうのがあるし、うん、そうか。でもな、足は、なんだろう、まあ、筋肉もすごいけど、いいパフォーマンスもできなくなるわけじゃないですか、2日目もきっと。だけど、出ることに意味があるって感じ。そう、うん、やっぱりその、ね、主催してくれた KGA とか、うんうん、あとゴルフ場のためにも、やっぱ回りきるのが一応マナーではあると思うので、できる限り本当に、もう血を流さない。止めてたけどね、競技も止めてたけどねっていう。だけど、もう本当血を流さない限りは、出る。回りきるみたいな。で、なんと2日目は、78で回ってで、え、なんだっけ、10位タイ。そうだよね、うん、そこまで見たんですよ。じゃあまあね、結果はね、いやだってあれだけど、いや、こんな状況で2日目出てるし10位タイで収まってるしみたいな、タイムがすごいって思うよ。収まったなって思って、ちょっと逆に安心してるかも、うん、なんかそれがさ、もう予選通過ね、ギリギリになりえない状況じゃないですか。足もつっちゃってるし、もう筋肉もさ、次の日だし筋肉痛もすごいしみたいな。でもすごいね。でも次の日もインパクトだけ考えてたんですか。インパクトだけ考えて、でもやっぱ触れなかった、あんまり。やっぱりフィニッシュの時に右足とかやっぱりこうねじれなかったので、ちょっとまあいつもと違うなって。なるほど。まあでも通過したんで、次決勝じゃないですね、全日本ミッドは。今回はどこでやるんですか。今回は千葉県の富里ゴルフ。え、そうなの。全日本だけ千葉県。千葉県、去年は和光だったのにね。そう、行ったかった。急に千葉に。そう、そう。え、日高はどこだっけ。日高は埼玉。埼玉か。じゃあまた千葉に戻ってくるんだ。そう。へえ。富里どうですか。富里は行ったのはね、去年関東まで行ったんだけど、うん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 、頭を使うコース、グリーンがすごく速くて、で微妙な振りがあったら、やっぱりパターを制する人が勝つから。おー、なるほど。あの狭さは気にならないですか。狭さは、うん、あんまり、もうあんまり大丈夫、まあ、特に、まあ大丈夫な範囲、大丈夫な範囲。じゃあパターでいいね。距離は短いですもんね、うん、距離は。でも伸ばすのかな。変な、6000でも300は行くのかな。やっぱ日本だから。そっか、300前後。じゃあパターを制する者が全日本ミートを制すると。3連覇2連覇してるけど、今年3連覇ですよね。あ、うん、優勝したのは前の年、去年は優勝してる。その前も、その前は2013年。あ、2010、ちょっと開くんですね。あ、私連続だと思うのか。あ、違うか、うん、じゃあ2連覇ですね、今年やったら。さあ、2連覇3回目、頑張って目指します。目指します。なるほどね。今年はなんかこう、どうでした、決勝出てて。なんか新たな資格じゃないですけど、いました。まあ、でも今年初めて出るっていう人が、へえ、すごく強いですとか、今年初めて出るので、真剣にね、試合の時はね。じゃあ皆さん、塩田さんの全日本ミート、また予選速報、私がライブするかもしれないですけど、楽しみにしててください。では以上、緊急に動画を撮りました。バイバーイ。